英語が話せるようになる魔法のアイテム、それはこれです。 Hi there, it's Giovanni。 今回は独学に必須、英語が話せる魔法の神アイテムを紹介します。私は現役の英会話講師です。きっと皆さんのお役に立てると思います。魔法のアイテムと聞くと、なんか持ってるだけで英語が楽に話せそうというふうに思ったかもしれません。でも勘違いしないでください。これから紹介するアイテムは、私が何年も英語学習をしてきた中で出会って、あ、これ使って勉強するとすぐにでも効果が出るなというふうに思ったものです。当然持ってるだけじゃなくて、英語学習で使って初めて効果が出るものです。ただこれを使ってる人と使ってない人では、英語が話せるようになるまでのスピードが大きく変わると言っても過言ではありません。なのに意外とみんなこれ知らないんですよ。そのため早く英語が話せるようになりたい方には、今回の動画かなり貴重な内容になってると思います。では本編いきましょう。 Let's get started。では早速結論を言います。英語が話せるようになる魔法のアイテム、それはこれです。これなんだかわかりますか？交通量調査でおなじみのボタンを押すと計測ができるやつです。カウンターもしくは数取り機と言います。え、これ何に使うの？というふうに思いましたよね。でこれをですね、詳しく解説したいんですが、このカウンターの説明をする前に、突然ですが皆さん、こんなこと聞いたことないですか？音読をすると英語が話せるようになると。音読っていうのは英文を声に出して読むことです。実際に私自身たくさん音読して英語が話せるようになりました。カウンターの話まだ我慢してくださいね。後でこのカウンターと音読つながってきます。音読で英語が話せるようになる仕組みっていうのはいろいろあるんですが、今回大事な2つだけお伝えします。もっと詳しく知りたいなと思った方は、過去の動画で正しい音読方法について解説している動画があるので、後で見てみてください。まずなんで音読で英語が話せるようになるのかっていうと、発音がしっかりできるようになるからなんですね。黙ってこう文字を読むのとは違って、英文をしっかり声に出すので発音ができるようになります。そしてですね、発音は知ってるのとできるのとでは全く別物です。例えば泳ぎ方の勉強をしたとしても、それで泳げるかって言ったら泳げないですよね。それと一緒です。綺麗に発音するためには何度も声に出して練習をしないといけません。そこで音読が効果的ということです。次に音読をすると英文が覚えられるようになります。ちなみに皆さん、英文ってどういう風にして覚えてますか？もしかして紙に書いたり、心の中でこうみたいな感じで言ったりしてないですか？英語を覚えるコツは語感を使うことです。語感っていうのは目、耳、口、鼻などのことですね。まず音読すると声に出すので口使いますよね。で自分の声聞くので耳も使いますよね。で文字を見るので目も使いますよね。でこんな風に音読は口、耳、目使うんですよ。まあ匂いしないので鼻は使わないんですけれども、とにかく音読は3つも感覚を使うので、かなり英語が記憶に残りやすくなるんですね。ここまでをまとめると、音読で発音ができるようになって、さらに記憶にも残りやすいので英文も覚えられるようになりますよと。まあ、他にもいろいろあるんですが、とりあえず音読めちゃくちゃ大事っていうことは覚えておいてください。でここから重要な話をします。それは音読は何回も繰り返して初めて効果が出るっていうことです。なので同じ文章を何回も何回も何回も読まないといけないんですよ。だがしかし、ここで残念なお知らせがあります。同じ文章を何回も読んでると飽きる。なんかお経を唱えてるみたいな。なんか余談ですけど、なんでお経ってあんな眠たくなるんですかね。まあ、話を戻すと、もう我々人間なので単純作業してると思考停止してしまうんですよね。そこでここで繋がりますよ。その音読の繰り返しの飽き対策に、この魔法のアイテム、カウンターが活躍します。カウンターだけで飽き対策になるのか、侮るなかれ。例えば、このフレーズ聞き取れますか？ How long does it take? もう一回いきますよ。How long does it take? これは、どれくらい時間がかかりますかっていう意味です。この文章、初めて読んだりとか聞いたりした人って、一回で覚えるのって難しいですよね。そこで、How long does it take? How long does it take? How long does it take? この風に繰り返し音読をして覚えるわけなんですよ。でも繰り返してると飽きちゃうんですよね。出ました、お経現象。ではここでカウンター使ってみましょう。百聞は一見にしかずです。ご覧ください。 How long does it take? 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 お分かりいただけたでしょうか？ How long does it take? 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 これ
無限にできます。まあ、半分冗談で半分本気なんですが、本当に数が増えていくのが楽しくてずっとできちゃうんですよ。どれくらい時間がかかりますか？はい、英語で何と言いますか？ How long does it take? もう覚えましたね。こんな感じでカウンターは飽き対策に使えます。で、ここまでは知ってる人もまあいるかなっていう感じです。で、ここから序盤二流おすすめの使い方を伝授します。それは計測した数字を丸1日リセットしないっていうことです。これですね、当然カチカチした後に数字をゼロに戻すことができるんですね。ちょっと見づらいんですけれども、でも1日が終わるまでこれ数字戻さないでください。するとどうなるかというと、まるでですね、万歩計のように1日の終わりに今日1日で自分がどれくらい音読できたのかっていうのが数字で目に見えてわかるんですよ。もしですよ、一つの文章を10回ずつ音読してたら、10個の文章を読んだらどうなりますか？100回音読してるんですよ。意外とたくさんできてるんですよね。こんな感じで1日が終わる頃にカウンター見たら、意外とたくさん音読ができてるっていうことに気づいて自分に自信がつくんですよ。この自信っていうのがめちゃくちゃ大事なんですよ。これまで私の動画でも何度も言ってきてることです。それは英語学習っていうのは成長が目に見えない、だから自分でその成長を実感できる環境を作ってあげるっていうことが大事だよっていう話をしてきました。そこでこのカウンターを使うと自分の成長が目に見えてわかるので、自分に自信がつくっていうことです。自分に自信がつくと英語をもっと頑張れます。英語をもっと頑張れると英語が早く話せるようになります。カウンター一つでここまで大きく変わるんです。まるで魔法です。私がカウンターをご利用しする理由、分かっていただけたでしょうか？それでもモチベーションがどうしても下がってしまうという方には、英語学習のモチベーションが上がる映画ベスト3という動画も出しておりますので、興味のある方は後で見てみてください。ということで、カウンターまだ持ってない方、絶対買ってください。100均でも買えるので、まず買って損するってことはありえません。一応 Amazon でベストセラーになっているカウンターも概要欄に貼っておきます。後で買おうと思うと忘れちゃうっていう方は、この機会にすぐにポチっちゃうっていうのもいい方法だと思います。では復習です。英語が話せる魔法のアイテムはカウンターでした。カウンターがあると音読の繰り返しに強くなります。音読の繰り返しで英語が話せるようになります。さらにカウンターの数字が自分の頑張りとして目に見えるようになるので、自分に自信もつきます。もっと自信を持って英語学習をしたいという方にとっては、私のチャンネルはうってつけだと思います。私のチャンネルは大人になってからやり直しをしている英語初心者の方向けです。実際に働きながら英語学習を始めて英会話講師になった私の知識を全部詰め込んでます。この動画が少しでも役に立ったと思った方は、1秒でできますので、画面下にあるチャンネル登録ボタンとグッドボタン押していただけると嬉しいです。またちょっとしたことでもコメント残してもらえると動画更新の励みになります。そして最後まで見ていただいたあなたには、公式 LINE から今回プレゼントがあります。実は今回の動画以外にも魔法のアイテムと呼ばれるものがもう2つあります。その詳細を全5ページの PDF にしたので、そちらをプレゼントいたします。概要欄から公式 LINE をお友達登録していただいて、キーワード魔法をと打ってください。限定特典の PDF ダウンロードページをお送りいたします。続けて動画を見ていただける方は、こちらのおすすめ動画や最新動画をタップしてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。 See you later!